側です。お忘れ物、落とし物なさいませんようお気をつけください。下り電車が通過します。ご注意ください。12番線に山彦54号東京行きが10両編成で参ります。12番線や東京行き10両編成で参ります。黄色い点字ブロックを踏まない位置まで下がってお待ちください。
り電車が通過します。ご注意ください。まもなく下り電車が通過します。ご注意ください。まもなく11番線に山彦57号盛岡行きが10両編成で参ります。まもなく上り電車が通過します。ご注意ください。まもなく下り電車が通過します。ご注意ください。まもなく12番線に山彦56号東京行きが10両編成で参ります。
まもなく上り電車が通過します。ご注意ください。まもなく上り電車が通過します。ご注意まもなく11番線に山彦59号盛岡行きが10両編成で参ります。黄色い線までお下がりください。まもなく下り電車が通過します。ご注意ください。列車をご案内します。次に12番線に参ります列車は、まもなく12番線に山彦58号東京行きが10両編成で参ります。11番線には東京行きが10両編成で参ります。黄色い点字ブロックを踏まない位置まで下がってお待ちください。